はいどうも皆さんこんにちは、エヴァソンでございます。ショベルナイト今回もパート3やっていきたいと思います。そうだね、楽しいね。前回ここまでクリアしまして、次はここかな。まあ、こちらもいけるみたいなんですけど、まあ、ここの鍵は破れないんですけどね。ということで、まずここから先にやっていきたいと思います。森です。あ、ステージじゃないんだね、ちゃんとした。はい、上で話しかける。はい。どういうこと？僕は何すればいいの？死んだ？ステージ？これステージ？ちゃんとした。あ、死んだんだ。死んだのかい。これよくわかんないね。まあ、それはね、後でなんとかしましょう。とりあえずここのステージ行きましょう。さあ、レッツゴー！面白いね、これなんかハロウィンチックな。ちょっと怖いね。まあ、それでもね、僕は進んじゃう。これ、敵なんだ、これ。木みたいな敵。倒せねえ。待って、こうやって倒す。あ、こういう感じじゃないと倒す。わかった。なるほど。これ足場なんだね、敵じゃなくて。おお、これは敵だったんだね。なんか茂みかと思った草の。一回倒させて。一回倒す。危なっ。なんでそんなことできるんだ。なんでそんなことで。いいね、あの木すごい便利。で、これは、やっぱ敵と。さっき、いった。強くない？強いんですけど、なんでそんな強いんですか？よいしょ。めっちゃダメージ受けちゃった。ちょっと回復アイテムないかな。1、2、3、4、5。ゲット。これどうしよう。まさか、これ左に。これ上行け、カエルさんに乗ってやるしかなかったのかな、やっぱり。そうだね。じゃあ一回ポンってやって乗っていくと。よし、それで下に進んでいきましょう。はい。これ宝物。怖かった。これはちゃんとしたものじゃねえ。ちょっと待て。これでなんかどんどん地面が削られていくけども。宝箱いいか。まあいいや。その回復アイテム必要な時にああいう風の出されてさ、ちょっと頭なし動いてるね。まだいる。そのね、宝物じゃなくて食べ物欲しい時にそういう風の出されて結局爆弾ってのはちょっとね、ひどいよね。はい、チェックポイントです。頭なし動いてる。それはさすがにどうやって。死んだわ。HP 的に死んだわ。死んだけれども、チェックポイントに戻る。あれ ?1000 ずつ。1000も奪われる。もういいや。一回これ取ろう。銀行とかないのかなこのゲーム。銀行ないとなんかちょっとあれだな。死ぬような。死ぬってお金が心配だよね。すぐになくなっちゃうから。銀行、待って、上行けない。上行けなくなってる。ちょっと待って。行って戻ったら、あいつ出てきてるかな、また。よかった。こいつを、来いよ。来い、こら。そっち行っちゃうのかも。残念だな。あいつがいないと僕上行けないのに。待って、すごい右よ。怪しい、でかい。ちょっと待って。なんでこんなボスがいないといけないの？弱っ。上に乗っちゃえば弱っ。そして回復アイテムゲットありがとうございます。これ上行けるよね。よかった。届く。残念だな、そこ。いや、まずカエルさん。痛い。電撃状態では、ちゃんと倒せるのか。こいつも、ボンよーし。ナイスです。そしてこれは、また上に乗れましたね。よかった。よいしょ。ギリギリ届かなかった。よいしょ。これギリギリまで行きましょうか。よいしょ。これで行って、左行けない。残念。よいしょ。待って、ちょっと乗らせて。オッケー。で、こいつに乗って、よいしょ。でもダメージ受けちゃうね。あいつ厄介。待って。こういう感じか。待って、これ敵だった。待って、見えない。痛い。難しい。お化け攻撃できるのできないな。しょっと。はいなんかやりにくいね。でもこれ面白いね、この雷要素。よいしょっと。倒せないのかなこれ。いいや。進んでいきましょう。これゲットして、危ない。わかった。この敵あれだ。時々、邪魔してくるだけの敵だね。よいしょ。邪魔になって、それを、一時的に消して戦うみたいな。危なっ。落ちるとこだったよ。待って、宝物ね。宝物ゲットしていきましょう。よいしょ。よいしょ。このまま進みましょう。
すっげえ見にくい。あ、危ない。落ちたかと思った今一瞬。ああ、よし、よかった。えい、テイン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 。食べ物欲しいけど、まずこいつを倒す。よーし。テイン。あ、ちょ。はい。優しい。やっぱり優しいよ。うん。でもそれが見つけられた人だけっていうのはね。待って、これちゃんと泳げるかな、僕。泳げないの、僕。待って、これ取れないんじゃない？宝物も。ちょっと待って。ちょっと待って。今の全部台無しじゃん。ちょっと待って、今の全部台、やっぱ待って、これもうやばいんじゃない？ちょっと待って、これだけは取り返そう。よいしょ。もうダメなの？マジでこれリスク背負いたくないの？この下のなんか気になるけどな。どうしよう。これリスク背負いたくない。超リスク背負いたくない。諦めます。残念ですね。もう2000ゴールドか。2000ゴール1万あるけどな。1万あるんだけどな。残念だな。水やっぱり泳げないのか。待って、違う。まず一回出し、待って、こういうことか。待って、こうして、そしてこいつを出して、ボンボンと。なるほど、こういう感じかね。いいね。さあ、これは危ないね。すっげえ危ないね。よいしょ。オッケー、ゲット。怖い、これ。怖い。超移動するのが怖い。大丈夫？オッケーだ。待って、これ乗れる。乗れる。じゃあ下行けるわ。下行ける。よし。宝物消えてない。よかった。これ乗れるのか。よかった。どうやって戻るの僕。これ壊せる？だってこれ一回手に入れた。よかった。全部。よかった。取り返せて。やっぱ壊せるんだね。ちょっと危ない。あんた危ないよ。危ないってなんだ。危ない。よかった。はい。安心ですね。じゃあ、あれはやっぱり乗れるんだね。ちゃんとこういう風なところを見ておこう。こういう感じのとこは。はい。さて、これはさすがに乗れるでしょ。何怖っ。この人たち怖っ。降りていく感じね。イェイ。かっこいいな。ちょっと待って、水には入りたくない。これ潰れんじゃね？潰れないんだ。アイテムとして使えるのかな、この先。こういう感じで。ほら、そこにもアイテム、頭がある。これ乗ると上に行く。一回乗ったら上に行き始めるって感じか。なるほどね。あんた邪魔。大丈夫？大丈夫だね。よいしょ。いっと。急ごう。これやばいよ。ちょっと待って、死んたくない。これ大丈夫。これで大丈夫。これで僕は大丈夫。届かないかと思った。またこういう感じのとこか。後ろが暗闇。敵いたの今。まずい。早く行かない。待って。チェックポイント。遠くない？これちょっと。ちょっと遠い。さっききっとすぐチェックポイントがあるところだったんだね。これはまずい。早く行かないとね。大丈夫だよね。大丈夫でしょう。大丈夫だよね。はい。こいつのドン。で、これで上に行くんだね。これで上に。オッケー。で、こいつは2回でやってんだね。ちゃんと。はい。無理です。ちょっと下がって上行く。オッケー。はい。これちゃんと取らないとね。そこ敵いるんだね。ちゃんとっていうか、いるんだね、敵が。オッケー、倒した？大丈夫？オッケー、全部手に入れたね。ややこしい面嫌いだわ。これ上壊せるのか。ちょっと待って。乗りたい。めっちゃ乗りたい。よいしょ。オッケー。はい、進めた。この先に大丈夫？大丈夫じゃないんだ。いった。大丈夫？ダメージ受けてないよ。進めない。わかった。こいつの頭があれば、下がるのか。こいつの頭と僕が乗ってれば下がるっていう仕組みなんだね、きっと。なるほどね。痛いんだけど。で、これ壊せると。下壊れる。どんどんいける。何このところ。よいしょ。はい。こっち正規ルートなのかな？多分こっち正規ルートだよね。待って。こいつらいないとダメじゃね？こいつらいないとあっち行けねえ。ちょっと待って。まず一回復活させよ
こっち右行ってから左に、あ、待って、チェックポイント、チェックポイント、一回チェックポイント行こう。ここで死んだらまずいからね。お、何チェックポイントの形面白い。これで行って、で、待って、こう行く。オッケー。待って、一回降りて、ああ、爆弾危ない危ない。さて、これ上から行こうか。先に上。お、何この宝箱でかい。アイテム入ってるかなんか。お誰はい。なるほどね。何を見つけたか。へえ、そんなものがあるのか。はい、いらないですよ。あ、なるほど、村でそれを売ってくれるというわけですね。あ、上も、上行けねえわ。ちょっと待って、はい、ちょっと島に行きましょう。うぜえな、なんか、宝箱の中身を先に開けて、村で売ってやるよって、まあ、こうでも売る。それをお金でね、売ってくれるっていうのもちょっと、ひでえやつだで、チェックポイントだ。あ、実はですね、このチェックポイントって壊せるんですよ。はい、こういうふうにピーンって。最後まで壊せばですね、あれです。最後まで壊せれば、なんか、宝とかゲットできるんだけど、その代わり復活できなくなっちゃうというわけなんですね。死んだ。自分から死んだよ、あの人。うわー、やばい。まあ、すぐそこだから大丈夫だよね。すぐ取りに戻ろう。よーし。取り戻そう。左の宝箱も取りたいもんね。はい。まずこれやって、こうして、で、届くんだね。よし、オッケー。で、これはあっちにやってから、下通るんだ。危な。怖っ。怖いね。音符だ。音符じゃん、これ。よし。いいね。急いで、ジャンプ、大丈夫？オッケーです。はい。そしては進みましょう。大丈夫？ナイス。待って、こいつ一回無視してこれをやろう。でもこれがあるからこれ上行けるんじゃね？あ、上行ける。面白い。待って。右には進めないと。残念。よいしょ。あ、お化けちゃんも出てくるのね、これで。痛い。あ、潰れた。そっか。敵倒しちゃったから。そうなっちゃうんだね。残念。まあいいや。まだすぐ取り戻せるからね。大丈夫でしょう。待って、一回こいつ倒してからにしようね。こいつは、あれだからね。あいつを誘ってから。こいつを頭だけにしよう。待って。そうして、頭だけにして。そう。これだったら楽だね。攻撃されないで済むし。はい。進んでいきましょう。これ、雷面ではないね。あ、待って。こいつに乗ってやればいくんじゃね。これで行くんだね。よいしょ。ドン。なるほど。これ先行けない？あれ、どうやって行くの？ねえ。こうやって？こうやって上行くのかな？どうだろう？こうやってポンって。上行けないよ。どうやって進むのここ？どういう感じ？待って。ここでこうやったら？やっぱ関係ない。このお化けさん関係あるのかな？どうだろう。待って、一回宝物全部取っちゃう。せっかくだし。はい。抜けるのか、ここ下。下抜け、ちょっと待って。あなたを攻撃しないで。まずこれゲットさせてもらいますね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。で、これで上に乗る。どん。怖い。楽しいね。そして HP も回復と。これはできないんだね。面白い、このゲーム。で、チェックポイントだ。よーし、よかった。またそういう面か。倒した？オッケー。さっきのカエルさん落ちちゃったみたいだね。これ落ちないね。危なっ。怖っ。待って。1、2、3、4、5。全部言った？これに乗って上行けるところあるのかな？まあ、一回置いておきましょうか。はい。よいしょっと。怖いなぁ。倒した？こいつも。よいしょ。倒したんだね。怖っ。待って、これ下がる系のやつじゃん。ちょっと待って。先行って、これ下がっちゃうからこうして、上行くと。落ちた。ちょっと待って。今落ちる必要なかったところだよ。お金取りに行かないと。そして銀行っていうものがないかどうか探さないとね。ちょっと痛い。はい、自滅してくれました。で、こうしてと。
怖いわ。ちょっと待って。一回こうやって上に乗る。これで大丈夫。はい。でこれでこっち来たらこうで、これは一発で下のやつで倒せるからね。みんなには伝わりづらいね、これ。見えないから。僕は自分で操作してるからあれだけど。はい。オッケー。ちゃんと見える。で、宝物を取らないとね。よいしょ。おー、取れた。よし、こう。よし、これ進める。おー、進めますね。よかった。あ、こうちゃんと見えるのか。これ壊せる。あ、壊せる。お肉。よーし。で、これチェックポイント。もしかしてこれボス、いや、もう完全にボス感出てるからね。ボスだよね、きっと。はい。ボス誰？見えない状態で戦う死神さんですか。あ、スペクターナイトですか。やっぱ、あなたも騎士なんですね。はい。はい。なるほどね。え、シールドナイトまだ死んでないもんね。そうだよね。うん。はい。あ、そうなんだ。いや、取らなくていいですよ、私の命は。届かねえ。はい、来い。あ、これ戦いやすいんじゃね？あんまり自分から攻めていかなければ。でもそのうち消えるよね、後ろ。見た目で後ろのね、後ろ、いや、怖っでっかい大釜振り回さなくても。はい、はい。怖い、痛い。どうだろう。まあ、この調子でいけばね、倒せそうな気もしなくはないんだけどね。自分からね、そんな攻めしなくてもね、倒せるよね、きっと。よし、来い。怖いって言ってんだろう。はい。敵召喚してきた。気づかなかった。はい。よし、来い。危ない。鎌手に入れてやらないかな。あいつから奪っちゃったらあいつ何もできないもんね。敵召喚するくらいしか。はい。よし。はい。当たらない。そしてやってくる。微妙に当たりそうな感じ。痛い。ちょっと、危ないね。待って、僕 HP やばいな。1個半か。いや、危ねえ、当たるところだ。これさ、下敷きでなんとかなんないかな。鎌、上に乗ったりとか。それできたらね、助かるんだけどね。まさか雷も出てきちゃうようになる？あ、敵が消えただけ？いや、届かない。よいしょ。オッケー、危ない。ダメージ受けるとこだった。暗くなっちゃった。待って、僕。やばい、これ超やりにくい。だよね。あと HP2 なのに、あいつ。くーそー。早く行かないと。マイマネーを取ってから、あなたを倒すんだよ。ちょっと待って。怖いわ。いや、ちょっと、攻撃チャンスをくれよ。攻撃するチャンスぐらいくれよ。なんで逃げまくるの？これ上乗れる？乗れない。そりゃそうか。はい。ダメージしか受けてない。どうしよう。ダメージ以外は受けたら、それちょっとあれだけどね。ダメージしか受けてないっていうのは、そういう問題ではない。で、これ来るでしょ？ダメ。もう僕 HP 半分じゃん。また。もうそういう風に手やったら気づかないとダメだね。もうダメだ。はい、一回死ぬしかないね、これは。いや、諦めちゃダメだ。諦めます。はい、さよなら。ほら、勝負だ。スペクターナイト。ほらほら、2回もダメージ与えられた。今。よし来い。よい。さあ、もっと来てよ。待って、危な。怖っ。痛い。これどうやって普通に避けられるか。それは避けられる。頑張ろうと思えば避けられるか。いや、もう1回当たられたはずだったんだけど、ダメージ。よいしょ。いった。もう HP1 個半。でも相手も半分。敵が出てくるから避ける。ナイスです。いや、危な。いった。痛いな。来るでしょ。いった。もう自分から当たりに行ってるよな。やっぱ慎重に戦っていきましょうかね。まずお金をゲットして、危ない。慎重じゃない。全然慎重じゃない。痛い。待って、お金まずお金取られてね。マイマネーを取らせて。これ届かないの？まさか届かない？オッケー。でもそれでもうハート1個半も削っちゃったっていうね。もう2個半削られてる。はい。
パターンを見つけない。パターンあるんだけど、どこに行けば避けられるかっていうのを考えないとダメだね。なんで今攻撃しなかったのか、ちゃんとあいつを。なんで下突きやんなかったの。えい、はい、オッケーオッケーオッケー。慎重に行くよ、慎重に。はい、ドン、はい、ドン。あー、ダメだ。えい、来るで、これ来るから普通に足場で、ここでジャンプで、来るからこっちに行って避ける。オッケー、この調子だよ、この調子で、来るからドン。ナイス。もう一回来るから、あ、敵来る、敵来る。下からも来る。で、こう、あいつ攻撃、あいつに攻撃するチャンス今あったけどね、仕方ない。で、これで避け、これちょっとだったのか、僕ハート。マジか。今回で倒そう。今回いた。よいしょ、お金も全部ゲット。はい、避ける。えい、危な、危な。えい、あ、ちょっと待って。慎重にいってない。全然慎重にやってないよ。えい、いった。いった。やったい。ちょっと待って、余計させて。ちょっと待って。待てい。あ、危ない。ここで待ってよ。いった。全然攻撃できないじゃん。で、敵が出てくるからこう。全然ダメや。もういや、今回死ぬんだろうな、きっと。前回もそれ同じこと言って結局、あ、死んだか。前回も結局死んだか。それで。いたですよね。はい。さてで、ここでやってくるからやる。もうこれでね、避けては、もうやっぱヒットアンドアウェイが一番だね。こういう風にね、自分から動かない。こうしてやると、ああ、できなかった。でも、それでも自分から向きになっていかないと。で、これはちゃんと避ける。もうそういう作戦で行くのが一番だね。さて、こうしていった。今のは普通に下行って避けた方が良かったかな。で、はい。よし。敵が来るから、こう。で、無駄にね、下行かなくても大丈夫。で、これやってくると、他やってくるかな。これは普通に避けられるから大丈夫だね。これ来る、これは、どうだろう。今の避け方はどうだろうな。はい。ドン。できない。前に行ってやるしかないな。なんて言ったのよいしょ。これは一回こっち行ってからがいいね。よし。さて、来るかな、来るかで、ドン。よし、オッケー。まさかこれ。敵を倒した時か。よかった。雷モードではない。雷モードになったら大変なのね。はい、避けて。いや、避ける。今攻撃チャンスだったのに。おし、オッケー。今のいけた。よし、ナイス。雷モード来た。雷モードに加えて敵もやってそうな気がするんだ。今ダメージ与えた？ダメージ受けたのか。これめっちゃ戦いづらいので、これで敵来るか。危ない。よいしょ。これやりづらい。めっちゃやりづらいんだけど。で、これ下いるから大丈夫。相手残り半分。よいしょ。倒したよっしゃ。よーし。鎧だけ残った。イエーイ。やったー。倒しました。スペクターナイトかな。よーし。疲れた。今のは大変だったね。はい、しっかり休息取って。あれ、宝箱、朝になったら開けるのかな。はい。はい。いい眠りをね。もういい休息取ってください。はい。大変だったね。これは今度は本当？これ夢じゃない？夢ではないでしょう。さすがに本当に夢ではない。白い。やっぱり夢かな。誰だお前らは。お金めっちゃゲットできるからいいけど。誰だお前らは。僕の邪魔をするな。死ぬ。ちょっと待って死ぬ。ちょっと待って。助けられなくはよし、ギリギリできた。はい、これ掘ってゲットして、これ開けて、はい、中には何が入ってるでしょう。地図でね。メタルチケット。これでHP をアップグレード、全回復じゃなくて増やすことができるのかな。はい、ということで一応ここもクリアして、そこも開きましたね。何この近未来的なちょっと待って、近未来的なこの魚みたいなやつ何はい、ということでね、以上でございます。その前にね、ちょこっとこれね、ミサレ、ちょっと増やしていきましょうか、HP を。はい。メタルチケット。はい。待って、これ違う。間違えたかもしれない。これ食べ物くれるだけ？ HP 増える、ちゃんと。増えましたね。はい、ハートが5個になりました。ハートではないけどね。はい、ということで、
以上かな。ちょっと他の店にもなんか売ってるか、ちょっと一回確認しましょうか。お、いろいろ売ってる。なにこれ。あー、なるほどね。炎を撃てると。これ一応買っちゃおうかな。買っちゃおうかな。はい。はい、で、これね、全然読んでなかったけど。はい。他には、釣り竿と、これはなんだ。ちょっと、釣り竿なんか欲しいね。ちょっと。買えないの？はい、はい、買います。ありがとうございます。なるほどね。はい。アイテム入れ替えられないのこれで。これで。おー、上ボタンとこれでできるのか。で、これだと、これで釣りできると。なるほど。これで魔力使っちゃうのね。なるほど、面白いね。まあ、せっかくお金あるからね、他のもん買っちゃおうかな。これ買っちゃいましょう。これは何ができるの？はい、なるほど。ちょっとの間だけ無敵というわけですね。はい、これで。これで時計の上も歩けるって書いてある。面白いね。どんどん買っちゃおう。どんどん。よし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 。で、これは何ができるの？はい。はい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 。投げると。おー、面白い。シャベルナイトっていいね。やっぱいいゲームだ。いろいろできて。はい。銀行についてはね、ちゃんと僕は後で調べておきますんで、あるかどうか。ということで、皆さん、今回も見てくれてありがとう。それでは次のね、冒険でお会いしましょう。バイバーイ。